あれいつの間に寝ちゃってたんだろううーん。変な姿勢になってたのかな首が痛いよ。最近、ずっと雨だな。嫌になっちゃう。次、お兄ちゃんたちが来る時には、晴れてるといいな。これじゃあ、今日も見えないな。星。 みんなどうしてるんだろうクラスの子たちと遊んだりしてるのかなみんなに会いたいなんんあれこのベッド病院のじゃないそっか 私もう元気なんだみんなと一緒にいられるんだおーいさきまだ支度しているのか毎朝身支度に気合を入れるのはいいことだがあんまりのんびりしていると遅刻するぞえ朝い今何時 よかったーお兄ちゃんが起こしてくれなかったら危なかったかもおはよう咲間に合ってよかったね咲が寝坊なんて珍しいから連絡来た時びっくりしちゃった夜更かしでもしてたのそういうわけじゃないんだけど夢を見てたらずいぶん寝ちゃってたみたいで夢どんな夢だったの えっとそれはあそそうだねありがとうほらほらいっちゃんも座って座ってう,うん入院してた頃の夢を見たなんて言ったらきっと気を使わせちゃうよねいっちゃん 私が遠くの病院に入院したせいであんまりお見舞いに来られなかったことずっと気にしてたし今はもう体も大丈夫になったしみんなに心配かけたくないもん今日も元気に頑張るぞー授業終わり練習いこう、いっちゃん さっき、今日何度かテンション高いねうん、朝は遅刻しかけちゃったけど、今日はもうバッチリだよそれに今日は、あっちに行く約束の日だしねうん、そうだね、久しぶりに行くから楽しみだな とかで暴れないでよねお、しほちゃんそれじゃあしほちゃんにもお疲れ様のハグをう<わ><っ>だから暴れるなって言ってるでしょほら今日はあっち行くんだから人見につかないところ行くよしほちゃんそんな風にほっぺたつかんだらさきちゃんの顔が さっすごい顔になってるゆほやんああほっぺはいせここなら人もいないみたいだし大丈夫かなみんなも大丈夫うんじゃあ行くよ いい、らっしゃいみんなふふ、<laughs> 待ってたわミクちゃんルカさん今日もよろしくお願いしますうんさっきは今日も元気いっぱいだねでも朝は遅刻ギリギリだったんだよびっくりしちゃったへえそうなのさっきが遅刻しかけるなんて珍しいじゃん いつもすごく早く投稿してるもんね何かあったのえへへちょっと寝ぼけて二度寝しちゃったんだ先っぽいっちゃ先っぽいねそれより早くスタジオ練習のせいかミクちゃんたちに聞いてもらおうよそうだねそれじゃ準備しよっか<ん>え あの夢にはドキッとしたけど今はもう大丈夫。一人ひとりぼっちだったあの頃とは違う今はみんながいつもそばにいてくれるもんだからこれからあの時過ごせなかったみんなとの時間をたくさん取り戻していかなくっちゃ